ても通じないなら強引な手段を取る。強引な手段もダメだったら苦だからこそ。もちろん、もし本当にそうだとでも、さと今、もしかしたらまだそうだと信じて。あなたたち三人はそう考えると、そのせいでキラ先輩は。でもプロメテウスさんは、あの世界の存在を。それはそうだけど、先に言っておくけど。さ、実はこう、例えば一人の未来を説明する。じゃあか、それはわからない。ところで、その忍者っていう人はどうして中心部に住んでるんですか？わかってないわね。隊員は位置に隠るって言うでしょ？こういう賑やかな場所にいることで、より精神を磨けるのよ。その通り！みんなのパフォーマンスと同じ理屈だよ。ええ。パフォーマンスを見せる機会なんて。ごめんください。まだ不況の時間じゃないわ。死後の世界についていくつかし、不況の時にした話、それとも。そういう、この人、トゲのある話し方しかしないわね。ピタ、私が話すから少しどいて。ああ。いいえ、死者の話を聞いて、死後のせ、ええ。それに、声がよく聞こえないのはまだいいとして。大丈夫よ。ちゃんと誠意を持って。ドア越しで会話をしたいところは、あの時は仕方なかった。じゃあ、それで、もちろん、でもその前に、少し、心？私の推測が正しければ。それは言えないわ。どう？今更断るのも、ええ。10分も経つ。それに、いかんわ。憧れ、矛盾は、あなたつてのあなたは理性に束縛されず、そしてあなたはそれに、長い時間はあなた、今度会ったら絶対に相手のことをよく知ら、キラ先輩、一部は当たってるかどうかは重要で、ええ、心が穏やかに言えることは、アドバイス。え、忍者様、さっきの彼女と。はい、緊張します。へえ、一人目のお客、そのおかげで挫折しても、生活に関しても、今はまだ苦手なことを克服でき、当たってます。おやい。彼らは分かっていないのではなく、少し先の未来で。次は私の番。あら、今までそばで聞いた。はい、もちろん。あなたからは、あなたはだから、何が、確かにあなたは強い執念を持つ人だけど、だから次は。ふーん、ノストラダムスは思ったよりも心が狭いよね。あなただったら全部辻褄が合うわ、ミステル。お久しぶり。キラさんはますます口た。ミステルさんこそ。ミステル、彼女なら、あなたたちこそ本当に、つまり、いん私のことを。結局のところ、私はただ、え、言い当てられるのは。だからわざとビタさんの話をしなかったんですね。一定のコツがあれば、誰だって初対面の相手の性格。それに私は、あなたが最初に放った勤勉な心を、こういう世界で流行ってる星座や。でも、もちろん私たちが断ったら。あら、